あの荒れ地にみんな捨てちまえ。レビアール、時計の音が宿まで聞こえてきたんだ。もういいだろ、オリタ。一度日本に帰ろう。帰ろう、日本へ。結局その旅の最後の僕自身の敗北も彼らの筋書きの範疇でしかないのかもしれない。僕はその後ケルンの大きな病院で神経衰弱と失語症のため1週間ほど寝込まねばならなくなった。海老原が僕の錯乱した精神状態を説明してくれ、鳥山美空も本庄拓郎も僕を許してくれた。日本へ帰る飛行機の中で僕はまだ生きていたいとつぶやいた。隣の海老原には聞こえぬほろ小さな声で。海老原は帰国後すぐに他の国へ旅立っていった。
抜け同様